とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 YY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はね、ダウンロードコンテンツ第3弾に向けて、変身禁止縛りで、やっていきたいと思います。今日行くクエストは、恐るべしピラミッドパワー。ドーベルだね。めちゃくちゃ、強いと思うけども、まあ、剣の塔のオイーターはかなり楽勝で倒せました。ドーベルはどうだろう。結構きついと思うけども、まあ、やっていきます。極です。はい、では、ボス来ました。レアな敵が出てくると、結構時間かかる。レア敵のね、倒す時間がめちゃくちゃかかるね。あ、でも、ドーベルには結構ダメージ入るよ。2000とか入るから。あー、でも食らうとダメだ。問題は防御面か。さすがに回復手段がねほぼないから、そこはちょっと問題だな。 OK、 これでちょっと回復していくしかないもんね。あ、でも普通のドーベルは、なんか全然倒せそうな感じですね。普通のドーベルはいけるわ。問題は新ドーベル。よっしゃあ。これ攻撃力バフとかを仕込んでいった方がいいか。はいはいはい。オッケーオッケーオッケー。攻撃力バフができる、ポンポンとかその辺を装備して、バフを入れつつだね。うん、届く方向も変身してるときは怖いけど、もう変身がこうむしろできないから、方向食らっても全然大丈夫って感じか。OK。うん。もうこれは、変身できないってなると、職業は夢見る少年少女一択かな。じゃないと、回復手段がなさすぎて死ぬもんね。よし、オッケーオッケー。問題はほんと新ドーベル。いやー、ダメージ食らうな。ちょっと待って、ちょっとなんか油断していくとがっつり食らってやられる。来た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 、本気モード。ちょっとここで回復を入れていこう。よっしゃ、とりあえず回避して回復をねしていかないとやられるからね。オッケー。うわー、目がやられると死ぬぞ。死んだ死んだ。いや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 、これはきつい。いやでも本当ダメージがねめちゃくちゃ与えてるよ。普通になんだろう、変身して攻撃するよりも与えてるかもしんない。あ、やっぱこれ装備次第だわ。装備次第で結構強くなれる。でも多分これが限界ぐらいじゃないかな、攻撃力アップは。おそらく、まあアップデートでね新装備は出ると思うのよ。新装備か、もしくは今持ってる装備の強化バージョンが出るはずなんで、それ装備していければ全然いけそうな気する。メダルも俺生身メダルを装備してるんだよ。生身人間の状態だったら攻撃力が 80% 上がるってやつ。それ多分レベルがね上がると100% ぐらいまでなんか上がりそうな気するね、次のアップデぐらいで。よし、来た。では新ドーベル、ここが問題だ。相当強いと思うぞ。どれぐらいで倒せるか、まあ時間はかかると思うけど行ってみよう。でかくなったんだよな。おおほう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 。あ、でもダメージは全然入れれるよ。うん、ダメージ入れれる。
なので攻撃速度アップをがっつり入れてしっかり攻撃していければダメージは取れるんじゃない。あー戦いづらい、ちょっと待って、これはもちろんキャンセルできないわな。よいしょ、ここはキャンセルできないんでしっかり避けていきましょう。おい、いやでもダメージ結構与えてない？減らせてるよ、めちゃくちゃ減らしてる気がする。おう、目に見えて減らしていけてるんでこれは勝てるわ。あ、いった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 。問題はちょっとねダメージ面、受けるダメージ面だね。オッケーオッケーオッケー。これもしかするとさキャンセルできるんじゃない？無理か、ちょっと難しいか。回復なんかでか、全員4人でこう全員コンピューターじゃなくてさ自分じゃなくてマルチで動かした時にキャンセルできるんじゃない？うまいこといけばいける気がする。よし、いやもう半分いるよ、もう半分減らせる。あよし、あうう回復。むしろこのアルマゲドゥーンで溜めてる時が攻撃のチャンスだわ。この時にしっかりと攻撃していければ結構減らせる。オッケー、あーメラ大丈夫か。おギリ生き残った。うん、なんかマゼラボルトとさ最近よく戦うからあいつって隙がほんとないのよね。それに比べるともう全然もうガラガラよ。隙がありまくるから戦いやすい。ドーベル本当に隙だらけだわお前は。いや勝てる勝てる、これ勝てるわ。ちょっと待って、攻撃力を食べ物で上げて、あ若干なりと変わるね。よっしゃ、ウェーブ気をつけていこう。ここでラッシュ食らうと絶対死ぬから。オッケー、ここはねしっかりと避けて攻撃スピードを上げていこう。しゃで回復もしっかり入れてね。あウェーブと一緒に来るか。あーやばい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 、ちょっと急いで急いだ急いだ急ぎすぎだ。あぶねえ、回復かすげえ、最強の妖精に、あ傭兵か、傭兵に生身で挑むという素晴らしい。おいし、いいよいいよ、とにかく攻撃速度を上げていきましょう。オッケーオッケーオッケー、チャンスチャンス。芸能人ガットだったらこれ4000ぐらいダメージ与えれるってことよね。でも回復できないからね、あっちはこっちポーズ取ると1500ぐらい回復してくれるんで、その分でねやっぱ生き残ってるっていうところがあるのよ。なんでやっぱり職業はもうこれ一択でしょ。いいよいいよ、やばい一緒に来る一緒に来るよ。 OK、 おいしもうちょい、いいぞ。うわ最後の最後、油断するな、最後油断せずに。よっしゃ、ちょっとスピード上げていきましょう。 OK、 もうちょいだ、頑張れみんな、いけるいける。あーウェーブに気を取られすぎ。よし
終わりだ。おっしゃー、いけたいけたいけた。はい、今日は変身禁止でドーベル戦ってみましたけども、いけたね、いけた。これは次の変身禁止の新しいクエストクリアできるはずだ。はい、ということでまた出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。